どうも、マルベリです。報酬のドラゴンクエスト実況やっていきましょう。2017年9月18日月曜日でございます。本日は何の日かと申しますとクエスト見ていきましょう。精霊襲来、ダンジョンイベント、伝説級、出現時間見ていきましょう。本日の21時から23時59分で伝説級ソロプレイラストでございます。最終日でございます。本当はね、初日に無課金編成とかやりたかったんですが、体調不良も相まってですね、先週は、生放送ウィークという感じでございましたが、今週からはちゃんとね、動画頑張っていきたいと思います。装備確認していきましょう。無課金編成、会心軽減見返し装備、いつものやつって感じになってますが、ちょっと違いとしてはパペットマンの予備笛でね、魅了が今回あるんで、ちょっと魅了をね一人でも解除していきたいかなっていう感じと、基本職踊り子でございます。なので最終日でございます。無課金最近始めた方、基本職なんだ、基本職で伝説級ソロ諦めちゃってる方、ご参考にしてください。諦めないで。スキル確認していきましょう。光の剣、まあ光の一戦、ミナカトールベホイミとね、最近始めた方こんな装備編成できねえだろうっていうところもありますが、ご容赦ください。紋章見てなかったか。痛恨、軽減に、まあ有効そうなものをね、積んでって、闇ブレがあります。で、もう一キャラが同じく踊り子で、グランバニアのムッチでございますね。で、チェサーバンドの三河氏編成、導かれし勇者の盾、あれですね、アリハの盾ない場合は、こっち、回復無課金盾でございます。あと、目覚めでね、眠りも一応あるので、あと、黄金の指輪でブレス軽減、闇ブレあるので対応していきたいというところ、紋章はこんな感じ。スキルに関してはグランバニアのムチ、今回も大活躍という形で、グランバニアの祝福荷積みパターンでございます。一応ショックあるので、まあそのショックに対応するために祝福、まあ回復ソース4積みって感じですね。で、今回は、天空波動とかね、もちろん無課金編成なんて持っていけないので、物理ダメージ無効になった時は呪文大活躍という感じでしょうか。もう1キャラが同じく、チェサーバンドからの三河氏、回復無課金盾に、プレス軽減、そして眠りという感じで、紋章はね、全員ほとんど同じでございます。闇ブレ積みながら、そしてアルダラスパイクという感じで、今回はアルダラウィングね、無課金最強ブーメでございますね。この編成でいきたいと思います。全員踊り子、レベル99。基本職完全無課金、三河氏編成でございます。はい、ということで、今回フレンドさんにはね、天空海賊、二次転生の方のちょっとお力はね、お借りしてやっていこうかなというところと、目覚めの花、そしてバイキルトン、葉っぱ、特約という感じで、で、今回闇ブレがね、大したちょっと編成的に確保できなかったので、トロピカルソーダでやってみたいと思います。通常食べ物はね、ショック耐性ないしは、目覚めとかね、コーヒーですか、とかって感じにはなると思うんですが、まあ、今回はね、これでちょっとチャレンジしてみたいと思います。行きましょう。まあ、この精霊様相重慶というかね、精霊襲来のソロプレイはね、結構ね、やり込んで、無課金で、この形みたいなのね、見つけていかないといけないんですけど、今回は結構ぶっつけ本番でございます。クリアできんのかわかりません。さあ、パンだからまずはね、ターゲットしていきましょう。まあ、冒頭言ってた通りですね、ちょっと先週はですね、体調不良も相まって、生放送ウィークという感じでやっておりましたが、やっとね、動画上げられると言いますか、編集まで追いついたかなというところで、また今週からね、頑張っていきたいというところでございますが、まずは疾風一撃で速度上げ狙っていきましょう。あと、等速でいきましょうね、もうここは。どこまでいけるかっていうとこ。眠っていく、行く。目覚め。疾風一撃、速度上げならず、目覚めで戻して疾風一撃。OK、速度上げ。で、まあ、早い目にね、三河氏ステップを狙っていきたいところでございますが、暗黒ブレスが来るので、いや、ちょっとガード早かったかな。ちょっと焦ったかな。ちょっと焦っちゃったな。まあ、でも連続でダメージあり得ますからね。もうちょい引っ張ってからでもいいでしょうか。よし、目覚め、そうだね、ウッドカントでいけんね。OK、OK、いいよ。甘い息なんとかかわした。で、もうガード打っていきましょう。即ガード。打てるかな？わー、間に合ってるんじゃない？いい立ち回りを見せていく。まずは暗黒ブレスを受けていきましょう。この大技をね、しっかりガードしたいのと、やっぱ三河氏連発させてねってショックが入っちゃった。これは暗黒ブレスを受けてからでいいですね。で、グランバニアの祝福持ってきてますから、これでショック解除していきましょう。羽を巻き散らすが入っていく。これで物理ダメージが通らなくなりました。まあ、しかし、呪文でなんとかね。今回、踊り子で来てるのが、まあ、一つポイントですね。メラミが打てますから、呪文ダメージは取っていく。で、あとは三河氏ステップ早めに打ちたかったんでね、先に打っとこう。で、バギマ、三河氏ステップ。相手も三河氏打ってきた。しかし呪文は関係ない。三河氏ステップ入れていく。で、その後、HP 確保はとりあえず大丈夫。おいいよ、スターク下が発動していく。
射。うわ、危ねえ危ねえ。ちょっとダメージ食らいすぎよ。特約で回復。間に合うかな。OK。シップ一撃がダメージ入らないが速度上げ狙い。うん、速度上げが入らない。ミカステップ入れていく。ミナカでも入れときましょうか。で、このゴールドシャワーはね、絶対ガードしたいやつ。おぉ、ミカしていくね。いいよ。で、暗黒ブレスも絡みますからね、これ。ちょっとガード、HP 間に合いませんでしたよ。あとダメージの入り方次第で特約をしっかり狙っていくが、見かわしが全部入って、これはありがたい。特約は、あれですかね。打ち終わりというか、ダメージ入った後でいいでしょうか。暗黒ブレスが来て、OK ダメージ軽減していき、OK ゴールドシャワーギリギリ耐えれる HP、150固定ダメージですね。OK ガードした。どうしましょうか。まあ、特約で HP 回復しながら、回復ソースはしっかりあるので、ベホイム入れていき、で、向こうが切れたので、アルダラスパイク、今回大活躍でございます。両方等倍でダメージ取ってきますんでね、ズシャンと。あ、ミスが出た。ミカワシが入ってるのか。グランバニアの祝福でフレンドさん戻していきながら、甘い息入ってしまったものに対してはどう対処していくか、防御で回復、自己回復しながらベホイミを狙っていこうか。道具、そうですね、目覚めで戻しましょう。基本的にはフレンドさんはおまけという形でね、捉えていきたいので、優先的に1P、2P、3P を戻していきながら、さあ、光の一戦でさらにマヌーが入っていけば、さらに見返し率上がっていくが、ここでゲージ割り。あっと、ここで無料に対して、あれですね、今回はパペットマン笛持ってきてるんですけど、その1P が、持ってる1P が無料受けてしまいました。さあ、どうしていったものか。まあ、HP はなんとかなりそうか。ミカシステップは継続している。ダメージが入って戻る。OK。これは特約で回復してゴールドシャワー分の HP を確保。さらに余計なことせずにガードして暗黒ブレスのダメージ軽減していく。さあ、どうなっていくか。ただこれ、そろそろフレンドさんのあれだね。船蓋打っといてあげてほしいね。ガード間に合ったか。おっと、しかしそこでショック入ってしまった。暗黒ブレスなんとか耐えていく。うわっと待った、これゴールドシャワーギリギリ受けれないね、踊り子。2P。まあ、ここは冷静に対処していきましょう。で、葉っぱで戻しの、グランバニアの祝福をフレンドさんに入れの、見返しステップ付け直しの、荒波の船歌を打っときましょう。OK。ちょっとノーデスは逃してしまいましたが、まあ、ぶっつけ本番でございますから。いつも結構入念なね、リハーサルというか、この完全ソロ無課金、しかも今回はあれですからね、基本職っていう縛りもあるので、こんなぶっつけ本番でクリアできんのかっていうところですが、目覚めで戻していきましょう。ベホイミー回復、疾風一撃でダメージを出していく。マキチラスはまだ大丈夫。この間に降臨黄金竜とアルドラスパイク、ショックが祝福持ちの方に入ってしまう。あっと、痛恨詐欺大丈夫か、これは。うわ、なんとかなる。しかし、これはまずいか？魅了されて？いや、これ結構ピンチだね。どう受け切れるか。まあ、ただ、ブレス軽減は入ってる。あ、でも、巻き散らすか。オッケー。なんとかなるかな？特約で。ただ、これ、回復アイテムのソースがちょっと、数が限界に近くなってきたか？ミカシステップ先に入れといて、戻ってくれて、ガードは間に合うか間に合わない。ミカシステップ先に入れる。暗黒ブレスなんとかこれ軽減していく。いいですね、やっぱり。海賊様々ですね。ミカシはいらない。回復ベホイミで。危ない、なんとかなる。ちょっとやめて。オッケー、ショックはならず。足より減った。フレンドさんなら大丈夫。ベホイミで回復。ゴールドシャワー暗黒ブレス。結構展開早いね。ミナカトールを入れていく。そうか、倍速になっているのか。等速に戻して。疾風一撃。パンダに入れていく。ダメージは通らない。呪文、あれだ。物理無効。ドルオーラ入れといて。ミガステップ入れておく。メラミは遠い。いいダメージ出していく。HP 確保したい。メラミ入れていく。いや、しかし、ここ CT 早いよ。気をつけよう。三河氏大活躍。HP、ベホイミで回復。いいね。ただ、これちょっと、船歌かなんか付け直したかったが、切れそうか？早めにガード。なんとかショックは受けない。いいよ。ブレス耐性はまだ、なんとか生きてるね。
ギリギリまでなんとかしたい。降臨黄金竜は1本打っとこうか。これで切れなきゃ。オッケー。切れそうにはないね。なんとかなるよ。おっと、これゲージ割り入った。ダンスで、やばい、魅了入ってしまう。痛恨惨劇と合わさって、HP 確保は、やっと、これは特約即投げ。間に合うか。おお、なんとか間に合った。あ、しかし暗黒ブレス。あ、大丈夫か。うん、なんとかなっている。これはなんとかなる。ゴールドシャワーを受けていく。で、タゲスイッチですね。よし、ベホイミで回復。ベホイミ回復。さあ、これ、ここからは団長の方を行きましょう。いやいや、なんとかなってんじゃない？ノーデさん逃しちゃってるけど、やっぱり三河大活躍。ピオリムを入れていきながら。おっと、なんだ大丈夫。三河していく。何行こうか。疾風一撃あたり入れて。回復したいけど、どうなるか。三河は生きている。ベホイミ、防御。自回復は防御で、なんとかする。ダメージ大きい。いや、ショック入っていく。そうか。忘れていたぞ。一回、あれだね。パペットマン突っ込みで、踊り子戻してあげないと。大変だぞ。ゴールドシャワーが入ってくるぞ、これ。大丈夫か？とりあえずは、お助け突っ込みで、バシッとなして、ベホイミで、回復し、祝福で、地回復。暗黒ブレスガードするけど間に合わない可能性あるから降臨黄金竜入れとく。大丈夫ね。継続してる。OK。で、痛恨惨劇怖いぞ。ゴールドシャワーもあるぞ。なんとかなっている。やばい。暗黒がフレンドさんに入るとまずいけど、まあなんとか。よーな、さすがの。あれですね。おっと。あれが出てこない。名前が。黄金竜羽衣。ミラクルは、ミラクルボディで。やっと、やばいぞ。痛恨惨劇。なんとかなるか。オッケー。フレンドさんもなんとか耐える。ベホイミで回復。忙しいよ。これは、三河市ステップ入れ直し。三河市ステップ入れ直し。皆さん、無課金の方、ぜひ、三河市ステップ、活用してください。魔王でね、三河市ステップ駆使してとかっていうね、踊り子編成クリアみたいなのあったんですけど、まあ、無課金の方でね、なんか高難易度ダンジョンクリアできないっていうことがあったらね、三河市編成で、あとはまあ、できる限りの体制詰めるものを積んで、踊り子でやるっていうのがね、まあ、ぶっちゃけ、結構いいとこまでいけるっていうね。さあ、アルダラスパイクも入れていって、これは一気に駆け抜けないとまずいぞ。ドローラーも間に合うか？バギマ撃ってしまった。お、しかしここは間に合っていく。バギマフィニッシュ。行きましたね。完全無課金。三河市、痛恨軽減装備。光の剣、アルダラスパイク、グランバニアの無知編成。完全無課金。基本色踊り子編成でございました。長えな、説明。まあ今回であれですかね、今日9月18日の指定時間までギリギリあと2回、この動画19時に上がるからラストね、21時からラスチャレがありますから、いやーちょっと無理そうだな今回はと思ってた方、この動画を見てね、お基本色でこの装備でいけるんだったら俺もできんじゃねみたいなね。勇気づけになっていただければと思います。ということで、今回の動画はここまででございます。結構ね、ぶっつけ本番で一発でなんとかできたから、今回の精霊シリーズのソロはね、なんとかいけるんではないでしょうか。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。またお会いしましょう。バイバイ。